どうも、エムステは大好きな電動です。今回ですね、エムステになにわ男子が出演しましたね。まあ、それを聞いて思ったのは、いや、やっぱ最高でしたね、なにわ男子。自分ね、結構大好きでね、よく曲とか聞いてますね、なにわ男子の。新曲とか出たらすぐに聞いてますね。いや、やっぱ、なにわ男子は最高ですよ、いつ聞いても。いや、それに対してね、また、アンチはまた、違反しましたね。なにわ男子、相変わらず、口パクやだなとか、歌下手とかさ、パフォーマンスはもう、ダメとかさ、ダンスも下手すぎとかさ、もうアンチはもう、違反しまくってましたね。ほんと？なんなんすかね、それ、違反しろアンチと思って。意味はわかんないですね。いや、あれ最高だと思ったもんな。まあ、意味不明ですね、あれ、違反するのって。まあ、そんな感じです。バイバイ。